ワンラブピースコンサートから3年、ボブ・マーリーは脳腫瘍のため36歳の若さでこの世を去った。葬儀は国葬として行われた。会場には4万人が詰めかけ、その死を惜しんだ。だが彼の精神は今も脈々と受け継がれている。黒人と白人との狭間で苦しみながらも、みんなで一つになって幸せになろうと訴え続けたボブ・マーリー。数々の苦難を乗り越えた彼はこんな言葉を残している。俺は最初から何もかもがずっとうまくいっている。俺たちは生まれつき幸運のようだ。成功を手に入れようとはしない。自然についてくるのさ。